お二人のまず関係性というかコミットなんていうのもすごく言われてると思いますけど、はい、横浜市戦だよね、やっぱあれがね、うん、あそこで、まあ、僕らが点取って勝ってから、うんうん、なんかコミット、うん、あそこからね、っていうのがね、うん、いいよね、うん、僕からしたらもうありがたい限りです本当かよプライベートでも結構話すんじゃないですか、2人って。どうですか？そうですね、基本的にあのお昼ご飯も一緒に食べてます、うん。普段から話すよね。はい、話します。でもこういう取材で喋る機会っていうのもまたちょっと違う雰囲気というか。そうですね、一人でやるよりはやっぱり友達とできて楽しいですね。お二人が出会ったのって新潟で初めて顔を。いや、さっきあれ。高 3?違うね、な高2の冬か、高2の冬か、高2の冬の、うん、アンダー17か18の遠征で1回、うん、そこで一緒になって、はい、第一印象っていうのはお互いどうでした？僕はすごいおとなしい子だったんで。あ、そうなんですね。前はその代表活動に初めて参加するっていう、うん、まあ、初招集だったんで、うん、多分緊張してたと思いますし、うん、友達もいなかったよね、いなかった、話したことない子が いなかったから、相当緊張してるんだなっていう風な。いやー、まあめちゃくちゃ緊張してましたね。まあ、あとはやっぱ常連組は常連組で固まってることが多かったんで、なんかもうその輪みたいなのができてて、そういうところに入り込むの得意じゃなかったけど、その中でも水戸は話しかけてくれて、ね、助かりましたね助かったというより、まあ、いい人だなって感じですね。お互いのこうなんすか、関係性というか尊敬する部分とかし合う部分っていうのはお互い何かありますか？僕はめちゃくちゃ尊敬してますね。まあサッカーで言えば、まあ、やっぱうまいですし、点も取れますし、まあ、あとはその自分にないところをたくさん持っているので、でもあとは人間性の部分に関しては、なんですかね、この愛嬌というか、愛嬌とそのしっかりするところはしっかりするバランスっていうのがすごいなって思ってて、自分なんか結構そういうの苦手なんですよね。なんか自分のやりたいようにやっちゃうみたいなところがあるんで、まあ、やりたいようにやってるのかもしれないですけど、その中でも僕から見たらなんかすごいバランスが取れてるので、なんかそういうところは尊敬してます。本当それこそ出会った頃とか、出会った頃というか1年目とか、なんていうんですかね、尖ってた、尖ってたんですよ本当に尖ってたんですよ自分の世界持ってたりとか、まあ、ちょっと先輩に言われてもなんかまあ無視じゃないですけどまあ話を聞かなかったりとかっていう時もあったし、でも今本当その年重ねるごとにだんだんとやっぱチームメイトともよく喋るようになったし、なんか本当全然別人のようですね今は。だからそれでなんか成長、なんか上からであれなんですけど、成長してるなっていうのはすごい見てて思います。仲良くする時と、まあ、競技として切磋琢磨する時っていうのはまた少しこう関係性違うような気がするんですけど、別に僕的にはそんなになんか意識はしてないですね、うん、なんか僕はその水戸の背中を追いかけてるっていう感じで取り組んでるんで、うん、なんかあんまりそういうなんか切磋琢磨するみたいな意識っていうのは僕の中ではないですね。まあ本人はそうかもしれないですけど、うん、自分的には一緒に行ってるっていうイメージなんで、うん、まあ、やっぱその同期で入ってきたし、試合も一緒に出たりとかっていうこともあったり、うん、っていうところでは、うん、追いかけられてるってよりは本当なんだろう、一緒に本当に一緒に行ってるっていうイメージですね自分は、うん、いや本当だから水戸がこう引っ張ってくれるんで、僕はその後ろにこうピタッとくっついて、うん、こう、まあ、できるだけ離れないように、うん、まあ、最初のシーズンですけどこう、まあ、水戸選手が結構出てた一方で、小見選手は苦しい時間が長かったと思うんです、うん、なんかそのシーズンのイメージが強かったりするんですか？そうですね、まあそこが一番ですかね、やっぱ、うん、まあそのこっちのチームに合流して、まあ、水戸のプレーを
あの水戸と一緒にプレーしてきて、うん、やっぱりそのさっき言ったような尊敬する部分っていうのがすごい多かったんで、うん、まあその時期くらいですかね、うん、まあやっぱ初めの方はチームの調子もだいぶ良くて、うん、その入る隙みたいなのはなかったような感じだって、まあ苦しい時期でしたけど、まあ最後の4試合、うん、出場してその次のシーズンにつながるようなシーズンになったなっていうのは今感じてますね、うん、今シーズン J1 の舞台戦ってるわけですけど、まあキャンプの時とか始まる前のこう J1 戦うぞっていうところの高揚感っていうのは振り返っていただいてどうでした？めちゃくちゃ楽しみではありましたね、うん、まあただその J2 でもやっぱり十分な成績っていうのもその自分の中で残せてなかったんで、うん、まあその状態で J1 にチャレンジする不安っていうのもありましたね、うん、まあもう自分も本当プレーしたかった場所だったし、うん、楽しみでしかなかったですね。水戸選手9月セカンドベストゴール、はい、まあこれ5月も取られてると思いますけど、まず9月の方からあのゴール振り返っていただいて、まあなんかああいうところでああいうプレーができ出したのもやっぱまあ成長の一つだと思いますし、うん、まあ、ゴール前でちょっと落ち着けるようになったのも、まあ、ここ J1 で戦ってきて、まあ、本当最近ですけどああいう風にあの相手見れるようになったんで、うん、そこは今の自信につながってますし、そうあそこは本当あそこはというかゴール前のところで、うん、もっとああいうところで冷静になれればもっとガンって上に行けるかなという風に思います。けど僕からしたらまあ、なんていうんですかね、水戸らしいなというか、うん、ちょうどあの僕に代わって入って、うん、あのゴールが生まれて、うん、でも、まあ、あれも代表戦帰りだよね。そうだね。でも、まあ、代表戦の方でもなんか、うん、あれ結果点取ったんだっけ、うん、あの遠征、うん、点取ってて、うん、でまあそのままこっち帰ってきてもすぐ結果出して、うん、まあ調子いいんだなその動きからしてもすごい感じたゴールでしたね。ベストゴールで言えば5月あのシュートすごかったですけど、はい、あのパンチ力っていうのはどうですかね、もともと自分が持ってた武器なのか。そう なんか別に特別なことしてるわけでもないですし、インパクトをただ意識して打ってるだけなんで誰でもできると思うんですけど。できねえよ俺にはできない。パンチ力あるしかなくても、いや俺にはいや本当に多分正直言ってみんなパンチ力全然あるの、あるで本当何をこうしたらいいとかっていうのは言えないですけど、いや全然打てると思うんですよね自分からしたら。行ってみたいです僕本当だ打てるよ今シーズン J1 戦ってて一番成長したなと感じる部分っていうのは何でしょうか。僕はまあなんだろうな、自分で前を向けるシーンっていうのが増えたなっていうのを感じてますね。あの今年の今シーズンの開幕戦のセレッソ戦、あの開幕スタメンで出たんですけど、うん、なんかもう、まあ、メンタル的にもその後ろ向きになってしまったっていうところありますけど、まあ、やっぱ自分で前を向く意識っていうのはなかったんで、うん、でまあ、そこからその、ま、自分で前を向くっていうことを意識してその練習とかに取り組んで、まあ、やっていったことっていうのが徐々にそのできるようになってきてるなっていうのを感じてます、うん、まあ、自分は自信というか、まあ、気持ちの面で強くなったところですかね、うん、まあ、やっぱその気持ちのところで余裕ができてきたんで、やっぱプレーにも余裕ができてたりできたりとか、うん、まあ自分が思いっきりプレーできたりとか気持ちのところでやっぱ成長してしたなと思うので、うん、まあ、プレーも、それに続いてじゃないですけど、まあ、伸び伸びやれてるのかなと思います、うん、まあ、けど今言ったようなその伸び伸びやれてるっていうのはすごい感じますね、うん、まあ、やっぱ多分1年目とかはあんなシュートを多分あそこから狙ってもないと思うんですよ、うん、そういうなんすかね、気持ち的な余裕が生まれてきたからこそ、うん、そのより水戸自身の良さっていうのがさらにその引き出てきてるのかなっていうのは感じますね、うん、水戸選手、小見選手の成長っていうのはどういうふうに、はもう本当前の推進力ですかね、うん、恐怖というか本当に恐怖、うん、そこは本当に
なんだ1年目2年目に比べて全然やっぱ今年は違いますし、うん、今シーズン見てもやっぱ成長していく部分かなと思います、うん。まあ、新潟で活躍していると代表活動にも、まあ、呼ばれることが増えてくると思います。世代別代表で得られるものっていうのはどうですか？まあやっぱ普段、日本でやってるとはまた違う環境で、うん、まあ、相手は 海外の選手だったり、まあ、同じチームメイトにも海外でプレーしている選手とかもいるので、もうなんかいろんな刺激があって本当学ぶこと多いですし、やっぱり海外で試合するとやっぱ海外に行きたいなっていう気持ちがすごい強くなって日本に帰ってきますね、うん。まあ、やっぱり日本 そのチームでやってるだけじゃその分からないこと、見つからないことっていうのがすごい見つかった遠征だったので、まあ、そういう意味では、まあ、ああいう代表活動っていうのもすごい刺激になるなっていうのを感じました。うん、まあ、試合の中で北朝鮮戦っていうのはすごくこう、はい、まあ、いろんな意味で話題になったと思います。そうですね、まあ、サッカーだけに関して言えば、うん、まあ、なんだろうな、その正直そんなに北朝鮮のサッカーのイメージっていうのはなかったんですけど、うん、実際やってみるとやっぱうまさであったり、うん、その強さっていう部分では正直日本を上回っているっていうのを 見てて感じたので、うん、もうそこはすごいいいチームだなと思いましたけど、うん、まあ、ちょっとそれ以外のところではまあ本当に日本じゃあそこまでやらないようなその行為っていうのもあったんで、うん、まあ、そういうのはなんですかね、スリリングで楽しい部分っていうのがありましたけどいやひどかったっすねもう本当怪我するんじゃないかってぐらいすごい、まあ、明らかにその勝負にその勝ちにこだわる姿勢っていうのは本当今まで見たことないくらいのものだったんで、まあ、そういうのも、まあ、そのなんすかね、限度っていうのはあると思いますけど、そういうのも大事だなと思いました、ね。最後にじゃあすみません、いきなり最後になりますけど、サポーターにメッセージを。サポーターに、はい、サポーターに、まあ、残り4試合となりましたが、まあ、まだ一桁順位になれるところにはいるので、まあ、残り4試合、勝てるように、頑張ります。最後まで応援よろしくお願いします。まあ、残り4試合ですけれども、まあ、個人としてもやっぱりその不完全燃焼っていうところがまだ感じているので、まあ、残り4試合でなんとか自分できるところまでその結果という部分にこだわっていくので、そのサポートをぜひよろしくお願いします。はい、じゃあありがとうございました。ありがとうございました。